皆さん、おはもか。夢の世界のお花畑に住んでいるバーチャル YouTuber の花城もかです。今日は11月15日、誕生花はオレガノです。オレガノには富、輝き、財産、自然の恵み、あなたの苦痛を除きますといった花言葉があります。野生的な香りでハーブとしても有名です。お肉やトマト、チーズなどの料理によく合い、ハーブソルトとしても使われている種類があるかな。オレガノはギリシャ語で喜びの山という意味を持ちます。ギリシャ神話では愛と美の女神アフロディテが海の水から作り出したと言われており、太陽をたくさん浴びれるように高い山に植えられたと言われています。葉や茎は殺菌作用や鎮静作用があると言われ、薬用に利用されていたり、乾燥させた葉のハーブティーは頭痛を鎮めたり、消化を推進させたりする効果があったりと、これらが花言葉にも由来していると言われています。和名は花ハッカと言います。ちょっと噛みそうですが可愛らしい名前ですね。ユニークで紫色や薄いピンク色のお花を咲かせ、観賞目的としても人気があり、夏のお庭や花壇の素材としてもよく見かけるので、もしかしたら見たことある方もいらっしゃるかもしれません。リフト用だとハーバリウムや鉢植えなどにも利用されてるかな。輝かしい言葉を持ち、リッチになりたい人にぴったりなお花ですので、ぜひプレゼント候補にいかがでしょうか。知人に誕生日の方いらっしゃいましたら、おめでとうや感謝の言葉を伝えくださいね。それでは花城もかでした。今日も素敵な一日をお過ごしください。いってらっしゃい。